이곳은 한 학교의 문학 동아리실. 皆さんお集まりいただきありがとうございます。今日は我が聖母マリア女子高等学院文学サークル1学期最後の定例会です。 진행을 맡고 있는 이 학생이 동아리 부장 3학년 스미카와 사유리. 오늘은 정기적으로 있는 자신의 소설 낭독회인데 특이한 점은 스프를 한 사발이 세리고 시작한다는 거. 闇鍋をいただきながら各自仕上げた小説を朗読していきます。皆さんには今朝までに一人一人持ち寄った好きな具材を冷蔵庫に入れておいてもらいました。闇鍋会のルールはどんな具材を入れたかはネタバレ厳禁。それを知るのは鍋奉行である私だけ。光や音を取り払った上で通常の行為をしてみる。すると何者にも惑わされない真実の姿が見えてくる。さて、そろそろ朗読の時間です。今回の小説のテーマは白石逸美の死です。なぜ逸美はあんな死に方をしたのか。この中の誰かが彼女を殺した。 이번 낭독회의 주제는 3학년 회장 시라이시 이츠미의 죽음. 과연 그녀를 누가 죽였는가? まずは二谷美玲さん、お願いします。 첫 번째 낭독자는 1학년 니타니 미레이. 聖母マリア女子学院は私の憧れだった。うちにはお金がないため必死で勉強し特待生として入学できた。けれどこの学院に私の居場所はなかった。 그리고 그녀는 皆さん、 모든 것이 완벽한 이츠미를 보게 되었죠. 彼女の名前は白石逸美。この学院の経営者の娘。皆が憧れる少女だ。ほんと白石先輩って完璧だよね。そう、白石逸美は本当に太陽のようだった。この学院を照らす太陽。 그러던 어느 날 エズラパウンドね。太陽が現れた。二谷美玲さん、どうして私の？あなた今年の高等部の特待生でしょ。成績優秀者だけが1名選ばれる注目の的よ。あなたいつも本読んでるのね。私高等部の文学サークルを主催してるの。そんなに本が好きなら一度サロンに来てみない？ 학교 내에서도 특별한 사람만이 가입할 수 있다는 문학 동아리. 그곳에 내가 들어오다니. ようこそ選ばれし君。2年の高岡志陽です。 자, 동아리 인원 한 명씩 소개해볼까? 彼女は女子高生作家なの。うちの文学サークルで彼女のデビュー作「君影草」を翻訳しようって話があってね。 2학년 타카오카. 책 하나가 대박나서 지금은 베스트셀러 작가입니다. 그리고 불가리아 유학생 디아나. はじめまして、ディアナ・デチュバです。 또 아까 소개했지만 한 번 더 전교 부회장 및 동아리 부장 스미카와. 住川さゆりです。よろしくね。少し休みませんか？ちょうどマドレーヌが焼けたところです。 마지막으로 요리를 좋아하는 2학년 아카네. よろしくね。お願いします。どうしたの？とてもいい香りが。気づいた？ゲランのミュゲ。フランスから取り寄せてもらったんだ。今年のはまだ日本で発売されてないのに、しばらくこの香りはあなたが独り占めってわけね。 그렇게 신입생 니타니까지 문학 동아리는 총 6명이 되었습니다. もうお腹がいっぱい。よかったら二谷さん、私の分もどう？いただきます。マドレーヌはラム酒の香りが効いていて酔いそうなほどだった。いや、実際に酔ってしまった。文学サークルでの活動はとても楽しいものだった。若い子の足をしゃぶるってのは、自らの失われた生気を加えるのと同じ意味なんだよ。そうかしら。生気を失われた男性性と捉えるのは少し愛なんじゃないかしら。じゃあ今日はこの辺で。ごきげんよ顧問の先生すらなかなか居つくことのできない少女だけの園。ここが私の居場所になったならどんなにいいか。けれど私は
お家が大変なのはわかるけど、アルバイトは学校で禁止されてるのに。 학생의 아르바이트는 금지지만 가난했기 때문에 할 수밖에 없었던 니탄이 そうだ、こうしたらどう？ 곤란해하는 그녀를 위해 이츠미는 자신의 동생 가정교사로 니탄이를 추천. どうぞ。それじゃあ頼みますね。あ、ミレイちゃん、高岡先輩。家庭教師だって。頑張ってね。例の君影草の翻訳作業のためにうちに来てもらってるの。肉春分。正解。はい。じゃあ今日はこれでおしまい。お疲れ様、ニタニさん。これ今日のアルバイト代ね。これ多すぎます。いいのよ。 아니 이런 천사가 있다니. 이츠미의 반이라도 본받기 위해 그녀는 자원봉사라도 시작하게 되었죠. 私はお年寄りをケアするボランティアを始めた。私もいつみのような慈悲の心を持ちたい。 그러던 어느 날 その後、いつみはしばらく学校を休んだ。 시간이 지나 다시 등교하게 된 이츠미. 白石先輩。 그런데 그녀에게 무슨 일이 있는 듯. あなたは誰かを殺してやりたいと思ったことはある？私はある。父がね、誘惑されてるの。 최근 아빠 행동이 수상해서 서재를 뒤져보니 아니 웬 손수건이. 중요한 건 이것에 배어있는 향기. これゲランの。そう、ゲランのミュゲ。スズランの香りがするでしょ。この香水を使ってるのは。 그렇죠. 아빠와 타카오카가 그렇고 그런 사이. まさかあんな素敵なお父様が。あの日以来、いつみから笑顔は消え、目に見えてやつれていった。 그리고 그날이 찾아왔습니다. 때는 학교 축제날. 白石先輩、抹茶のパウンドケーキが売り切れたので追加を。このメニューもよくできてる。 嬉しい。 사람 많은 곳에서도 저지랄 떨고 있는 두 사람을 보는데 이치미가 너무나도 안쓰러워 보였죠. どうしてあなたが泣くの？だって見てられません。白石先輩、こんなに苦しんでて。これをあなたにもらってほしいの。友情の記念に。これを私だと思ってずっと持っていてちょうだいね。 그리고는 죽음을 택한 이치미. 花壇を人根に横たわる白石いつみの死体はスズランの花を手にしていた。きっといつみは力尽きる前にとっさに花壇から掴んだのだろう。私に犯人が誰であるかを伝えるために。自分を殺したのはスズランの香りを身にまとったあの女だと。 이상 니타니 미레이 낭독 끝. 박수. 三谷さんらしいまっすぐな小説でしたね。朗読もとてもみずみずしかった。次は小南茜さんですね。 자, 다음 아카네의 낭독. 문학에는 1도 관심 없던 아카네짱. 그도 그런 게 그녀의 집안은 3대째 고급 식당을 운영하고 있었죠. その血を引いたせいか、私も料理が得意だったが、後を継ぐのは兄と決まっていた。ただ男というだけで。その反発からか、いつしか私は洋食屋を作りたいと思うようになった。 그러다가 심심해서 찌그렸던 음식 칼럼이 이치미의 눈에 띄었고 あなた小南茜さんね。ねえ、文学サロンでお茶でも飲まない？ 그대로 문학 동아리에 캐스팅되었죠. 근데 이게 웬걸? 그녀의 시선을 사로잡는 주방과 요리 도구들. 素敵。あなたのご期待に添える？私のレストランもこうしたい。すっかり浮かれた私は、いつみに洋食屋の夢について話した。 그래도 책에 관심이 없는데 뭔 문학부야? 라고 생각해 집에 돌아왔는데 부모님의 가게가 전소되어 버렸죠. 分かったことのいくつか。定休日だったので誰もおらず、負傷者は出ていないこと。火元は厨房ではないこと。放火の疑いが強いこと。私にできることがあったら何でも言って。
결국 꿈을 위해 키친이 필요했던 그녀. サークルに入会させていただけませんか？もちろん。私は文学サロンのキッチンで次々とスイーツを作った。そうすることで夢に近づける気がした。文学サロンのメンバーは増えていき、ますます腕を振るうのが楽しくなっていった。はい。スコーンとポピーシードケーキ。 그런데 한 가지 문제가 있었죠. 새로 들어온 요 신입생 기집애가 글쎄 新入生の二谷美玲。私知らなかったです。二谷さんが妹さんの家庭教師をしてるなんて。ただね、物がなくなるの。泥棒ってことですか？根は悪い子じゃないはずだもの。あなたも責めないであげて。それから逸美はだんだん無口になり、塞ぎ込むようになっていった。ありがとうディアナ。レコードでも聞きません？皆が皆のやり方で逸美のことを心配し元気づけようとしていた。 니타니의 도둑질은 계속되었고 결국 他のものを盗まれてもまだ許せるけど、あれだけはダメ。亡くなったおばあ様が特注してくれたものなの。 그것이라면 바로 요 스즈란 머리핀. 警察に行きましょう。立派な犯罪ですよこれ。待って、一度二人で話し合おうって。明日の放課後、屋上のテラスで。ついていきましょうか。いいの。私はなんて甘かったんだろう。それは逸美から私へのダイイングメッセージ。その花は犯人が誰であるかを告げ。 여기까지가 아칸의 사건 진술, 아니 낭독회 끝. 皮肉の混じったドライな小説でしたね。けれど先ほどの朗読作品と矛盾点がある。それでは次は誰の番？ 그럼 다음은 불가리아 유학생 디아나. ブルガリアのとある小さな村で私と双子の姉のエマは生まれ育ちました。 참고로 쌍둥이인 그녀. 어느 날은 그녀의 집에 교환학생으로 이치미가 오게 되었습니다. 물론 학생이다 보니 인솔 교사였던 호조 센세도 함께였죠. 私は逸美をいろいろな美しい場所へ案内しました。亡くなった私たちの母は日本人だったので言葉の壁もなく、逸美とはすぐに仲良くなりました。 시간은 흘러 어느덧 이별의 시간. これを私だと思って持っていて。きっとまた会えるから。逸美は聖母マリア女子学院の経営者である父親に交渉し、特別留学生として日本に迎えるようにしてくれたのです。ただし定員は1名ということでしたので、私はエマに留学するよう勧めました。エマにとって日本に行くことは長年の夢だったのですから。なのに神様は意地悪をするものです。誤って一段から落ちてしまい、留学の夢は叶わなくなりました。そしてエマに代わって急遽私は日本へ、この聖母マリア女子学院にやってきました。 처음엔 낯선 나라에서 갈피를 못 잡던 디아나. 그래도 ディアナ、どう？もう学校には慣れた？ 그녀 덕분에 빠르게 학교 생활에 적응할 수 있었죠. 逸美は文学サークルに私を誘ってくれました。逸美のためにも早くサークルに馴染みたいと願いました。手伝いましょうか。隠すことないじゃない。スズランの花みたいな形で可愛いじゃない。チャームポイントよ。その時私は知りました。小南さんの実家が火事に遭い、小南さんの夢も消えてしまったということ。あのやけどもその時のものだと思うの。私早く彼女に元気になってほしくて。逸美は体調が優れないと言って文学サロンに来ても力なくぐったりとしている日が続くようになりました。逸美の体は徐々に力を失っていきました。魔女の毒に侵されたかのように。レコードでも聞きません？ 한편 건강과는 별개로 이치미는 졸업 후
문학부를 해체할 생각이었는데 私が卒業したら文学サロンを閉鎖しようと思うの。孤児院に寄付して移築してもらって。まだ文学サロンの閉鎖なんてこと言ってるんですか？私たちからサロンを取り上げるつもりですか？許されません。あかねちゃん。火事で夢が消えてしまった小南さんにとって文学サロンのキッチンはサンクチュアリだったようです。皆さん、今日のお菓子はヴィーナスの乳首ですよ。アマデウスゆかりのお菓子です。いただきます。いただきます。 어느 날 문득 디아나는 그런 생각이 들었습니다. 혹시 이치미의 디저트에만 독을 탄 건 아닐까? そういえばさ、フランスにはヴィーナスの腕ってケーキもあってね、よく食べてたんですよ。こんな珍しいお菓子、ここに通うようになってから。私が初めて文学サロンに来た時、マドレーヌが出たんです。よかったら二谷さん、私の分もどう？いいんですか？それで慣れない高級なものを食べたからか気分が悪くなっちゃって、私トイレで吐いちゃったんですよ。 그때 의심은 확신이 되었죠. 전현이 이치미를 독살하려는 거구나. いつみ、無理して食べることはありません。私は決意しました。泉をその毒で犯そうとするならば。ネモガダプリエマ。ありがとうございました。どこかエロティックな味わいのある作品でしたね。次でいよいよあなたたちの中では最後の朗読になります。 드디어 마지막 낭독자 타카오카. あなたの小説読んだわ。素晴らしかった。ぜひ私の文学サークルに入らない？いつみ先輩から声をかけられた時、私足震えてた。あなたの次回作を期待してるんだけど、まだ先なの？少しずつは書いてはいるんですけど、まずは学業優先ってことで。いつみ先輩は本当にその通りにっていうか、それ以上のことをしてくれた。しかもそれだけじゃなくて、ありがとうございます。いつみ先輩のお父さんにはマスコミとの間に入ってもらってるうちに友達みたいになって。ゲランの뮤게。 그렇게 좋은 조건에서 차기작을 준비하던 그녀. ラミア、女ヴァンパイアか。次はホラーとかもいいかも。そんな時だった。あの子がやってきたのは。はじめまして。怖いっていうのが第一印象だったよ。ディアナは足音もしなくて、それに本の中のラミアにそっくりだったから。 그래도 사람을 외모로 판단하면 안 되는 법. 친해지기 위해 그녀에게 다가갔는데 何してるの？スズランを植えています。私の故郷の花をこの学院の皆さんにも見てもらいたくて。へえ。いつみが約束してくれたんです。私がこの学院にいい刺激を与えることができたら、これからも私たちの村から留学生を招待してくれるって。あれって思ったんだ。だっていつみ先輩は来年からは留学生を招待しないって言ってたから。 어느 날은 잠이 안 와 아침 일찍 동아리실에 가는 길에 ディアナ？ 디아나를 발견하고 그녀를 쫓아갔죠. 그랬더니 글쎄 아니 웬 인형에 저주를 퍼붓는 게 아니겠어요. もう大丈夫なの？なんだか急に胸が苦しくなったの。病院で見てもらったら異常はないって。きっとそれディアナの呪いだって。いつみ先輩に裏切られて、ディアナは誰よりもいつみ先輩を恨んだはずだから。 그 이후로 이치미는 점점 병약해졌고 いつみ先輩、何してるんですか？聖堂なんて行けない。聖堂には行けない。先輩、十字架なんて見たくない。二度と近づきたくないの。 거의 이젠 뭐 정신병 수준까지. どうしたんですか？いつみ先輩何をしたの？私は何も。サロンへ行って休ませます。その姿はまるで死体を運んでいるようだった。それから数週間後にいつみ先輩は死んだ。手には白いスズランの花、そして
首筋には赤い花を咲かせて 어우, 마지막까지 잘 들었고, 그래서 범인은 누구라는 거. 그 해답은 이제 진짜 찐막 스미카와가 낭독해주기로 하는데. 私からも朗読をさせていただきます。実はこの小説は私が書いたものではありません。白石逸美本人が書いたものなのです。逸美先輩が書いたってルールを破らないで。死後は厳禁です。どうぞ最後までお聞きください。 그럼 이제 모든 진실을 풀어볼까? 시작은 그녀가 불가리아 교환학생으로 간 시점. 아, 호조 센세와 함께. おはよういつみ早く帰らないとリアのテーマに怪しまれるから。 둘은 아주 불건전한 관계였죠. 日本を離れたブルガリアでの束の間の甘い仰せ。日本に戻れば許されない関係。こんなにもドラマチックな物語はない。いつみ？ブルガリアではゆっくり過ごせたの？ええ、時々ホストファミリーの家から抜け出して彼のホテルで。最高だった。さゆりは全部知っている。幼馴染の大親友であり、私の良きアドバイザーだ。わからない。全てが満ち足りているはずなのに、なんだかこのまま腐っていくような気がするの。 일본에 돌아와서는 이 문학부실을 호조 센세와의 미라 장소로 만들었죠. 思いっきりロマンチックで清潔で豪華で完璧な場所。私にとっての文学サロンは愛を育てるための城。そのために必要なものは揃えたはず。 하지만 이 완벽한 장소에 무언가가 부족하다고 생각했는데 바로 자신이 주연이 되기 위해 필요한 조연들. それは文学サロンを舞台とした私が主人公の物語を引き立てる脇役なのだと。こちらの思うがままの演技をさせるため必要なのは彼女たちの秘密を握ること。 우선 첫 번째 조연. 高岡紫央。文学新人賞を取って以来、学校内はもちろん世間からも注目を集めている彼女はまさに敵役。この小説知ってる？フランスにある姉妹校のメールフレンドから送ってもらったの。似すぎていて恐ろしいくらいだわ。 그녀가 들고 있는 프랑스 소설과 타카오카의 소설이 완전히 똑같다면? フランスにいた頃偶然読んで私まさか受賞するとは思わなくて本当のことが言えなくてお願いします。誰にも言わないでください。文学サークルに入会してほしいの。脇役に徹するということがどれほど屈辱的で鬱屈させられるものかを彼女は痛感しただろう。現役の作家である高岡紫央が加わったことで文学サークルの活動は徐々に本格化していった。 그리고 두 번째 조연을 물색하던 중 쓸만한 타겟 발견. 小南茜。店を告げないコンプレックスから彼女は自らの手で火をつけた。それは私が小南茜の最高に醜悪な秘密を握った瞬間だった。かわいそうにやけどは跡が残ってしまうわね。 곧이어 세 번째 조연. 1年の二谷美玲。彼女の秘密は簡単に見つかった。彼女は学校に黙ってアルバイトをしていたのだ。頭がいいのね。先輩、老人が相手ならば腕力でも負けることはない。いざとなればお金を盗んで逃げられるものね。そしてディアナ・デチェバ。ディアナはエマが事故に遭う直前にパスポートを取得していた。そのことを不審に思い問い詰めたところ、自分が日本に留学したいがために
姉を突き落としたことを白状した。 그렇게 마지막 조연까지 영입 완료. 美しく裏若き罪人たち。私の世界は完璧なものとなった。彼女たちがサークルに入会したことによってある別の効果も生まれた。それは先生とのロマンス。 완벽한 무대가 세팅되니 센세와의 관계는 더욱 깊어졌고 결국 私の中に新しい命が宿ってくれた。お腹に赤ちゃんがいるの。結婚しよ先生、でもすぐじゃない方がいいと思う。あと3ヶ月。8月まで待って。中絶ができなくなる時期までやり過ごせば、いくら父だって結婚を認めざるを得ないはず。スズラン？私の体はどんどん変化していく。絶え間なく続く吐き気、締め付けるような頭痛。それらの変化は私の物語がいよいよクライマックスに近づいていることを告げていた。妊娠すると女性は美しくなるって本当なのね。脇役たちはどうする？考えなくちゃ。 조연들을 어떻게 갖다 버릴지 고민하고 있던 찰나. それなのにまさか脇役に歯車を狂わされるとは。まったく恥知らずな。お前がここまで愚かだとは思わなかった。でも私北条先生を愛してるんです。くだらん。とにかく子供を産むことは許さん。あの教師はクビにした。この町からも出て行かせたよ。そのまま私は父の経営する病院へと連れて行かれた。そして私のお腹は空っぽになってしまった。裏切り。ブルガリアでの北条先生との写真を隠し撮りできたのはリアナ・デチェバ。妊娠を知ることができたのは私の食の好みの変化に気づいた小南茜。エコー写真を手に入れたのはいろいろな病院に援助交際目的で出入りしていた二谷美玲。密告するチャンスがあったのは父とも親しい高岡潮。つまりこれはメンバー全員による私への裏切りではないのか。そんなこと言ってはダメよ。聖書にも殺してはならないとあるでしょう。私も人殺しなのよ。我が子を見殺しでした。落ち着いて。いつみ、これを。それは先生の新しい携帯番号とメールアドレスだった。赤ちゃんのことは本当に残念だった。だけど先生とはやり直せる。あの時さゆりがいなければ決して立ち直れはしなかっただろう。 그리고는 조연들에 대한 복수를 진행. 私を裏切りスズランを殺した4人のメンバー全員への。皆さん、私を殺してやりたいって思ってるんでしょ。脇役たちがいくら寄り集まったところでその舞台に何の価値もない。さようなら卑怯者たち。まさかあの白石いつみが自ら死を選ぶとは思わない。謎の自殺となればスズランの花の意味は徹底的に詮索されるはずだ。あなたたちの秘密まで詮索される。追い詰められたあなたたちは知恵を出し合いスズランに別の意味を与えるだろう。私の死を自殺でなく他殺に仕立て上げ、あなたたちは自らサークルのメンバーの誰かが殺したという噂を流す。メンバー一人一人に疑惑の目が向けられるように、全員が疑わしいということは誰も特定されないということだから。
けれど一つ、あなたたちには大きな誤算があった。私には死ぬつもりなどなかったのだ。いつみが生きてる。私は北条先生と暮らすという書き置きを残して病院から抜け出した。これらはさゆりと綿密に話し合ったプラン。この原稿を書き終えたら、私はこっそりとサロンへと戻る。闇に紛れて定例会に出席し、あなたたちの朗読を密かに笑いながら聞くのだ。ささやかながら今宵の定例会に私からも具材を提供させていただいた。今夜の鍋は花鍋。そういえば甘い香り。スズランはその花と根に強力な毒を持つ。あなたたちは今日ここに自主的に集い、集団で自決を行うのだ。あなたたちに小説を書かせる意図は実はそこにあった。それがそのままあなたたちの一緒になるということ。これが私の物語のクライマックス。さようなら、愚かな脇役たち。あなたたちは私の物語から決して出られない。朗読は以上です。얘들아 사실 구라야. 本当にバカな子たち。鍋にスズランが入っていたと思う？ 마저 뒷이야기를 하자면 오전에 이곳에 왔던 이치미. どう思う？素晴らしいわ。スズランの花の香りに包まれた美しい仕返しなんて全てあなたのおかげよ。そして今夜このサロンで物語の全てが結実するのだと思うと感動で胸が震えました。けれど私はその時恐ろしいものを見てしまったのです。これからは先生だけを見て暮らすの。先生との小さな小さなささやかな暮らし。私きっといいお母さんになる。 현재 이치미의 모습은 주연이라 하기엔 너무 소박한 모습. いつみは語り続けました。北条先生と一緒にコストコで買い物をしたこと、おとといの晩に作った生姜焼きを先生が絶賛したこと、耳を塞ぎたかった。これから最高のクライマックスを迎えようとしている主人公の言葉ではありません。私が全てを捧げてきた燦然と輝くいつみの面影は消え失せていました。それでこの指輪を先生がね。お茶を入れてくるわね。 그리고 깨달았죠. そう。今のいつみより私の方が主人公にふさわしい。 그렇게 주연과 어울리지 않는 이치미는 독살로 마무리. こうしていつみは美しい姿のままこの世を去ることができたのです。 자, 그럼 이제 주연은 누구다? 今日から住川さゆりの物語が始まることをどうぞご承知おきください。お口直しのデザートをお出ししますね。高岡さん、覚えてる？あなた言っていたでしょう。ほら、ヴィーナスの乳首と対になるお菓子。ヴィーナスの腕よ。あら、いつみが北条先生からもらった結婚指輪ね。 참고로 처음에 이들이 먹은 요리는 いつみはもういないけれど、皆さんいつみと一心同体になったのだから、彼女の麗しさを忘れることなくこれからの人生を送っていきましょうね。以上をもちまして今学期最後の定例会を終了させていただきます。それでは皆様ごきげんよう。あなた本が好きなのね。文学サークルに入らない？
이상 영화 암흑여자였습니다. 감사합니다.